はい、5番でございます。佐渡伊藤酒店晩酌1号1へ今夜も佐渡島から相川大間の伊藤酒屋店内からお送りしております。今日はちょっとこういう風な感じで、商品説明の案内の紙を書いてみました。こんな感じでとりあえず1列まだ書き切らんところもあるんですが、こんな感じで、新潟県外の酒をこんな感じで書いてみました。大きさ、紙の大きさを一定にして、手書きでざざっと思ったことを商品の説明ということで書きました。あと値段がついとったりするだけで、これを見てお客さんが手を出して飲んでみてえなと思ってくれたら幸いです。店内来たらこういう紙書いたのを読んでみてください。はい、今日はこれだけです。以上、佐渡伊藤酒店の晩酌1号1でした。